のお時間です。最初にこちらの放送をご覧いただくときには画面の明るさ、音量などご自身の端末でご調整いただいてご覧いただければと思います。私は向井エディターの横山です。どうぞよろしくお願いします。イエーイ、イエーイ。はい、今日はレギュラー MC のマミ様こと瀬戸マミさんと一緒にお届けしていきます。マミ様よろしくお願いします。お願いします。どうもーマミ様です。今日マミ様めっちゃテンション高いですか？はい、眩しくてすいません。すいません、すごいね、素敵なお洋服ですけど。ありがとうございます。はい、皆さん今月号のマキアはもうご覧いただけましたか？じゃーん、マキア10月号の表紙は乃木坂46の依田祐希さんです。イエーイ、特別かわいいですね。めっちゃかわいいですよね。特別付録にはアスレティアのデュアルエッセンスボディオイルと、はい、コアバランストーニングマスクがついています。はい、マスクをね、早速袋から出してみますから。ちょっと頑張って関西弁を持ってるの、皆さんお気づきですか？ちょっとね、どっちに寄せたらいいかもう分からなくなっているみたいな感じなんですよ。通常モードに戻りつつある。さあ、アスレティア、すごく丸々1個入ってるんですね。そうなんですよ、これこのままついてますからね。はい、こうやって広げてみます。ひたひたです。そうなんです。広げてください。はい、広げてみると、あ、これね、めっちゃ厚いです。あの、紙が分厚いです。紙、あの、そうですね。コットン 100% コットン由来 100% のマスクシート で、ね、質感がめっちゃいいですね、これで。そしてこういう風にすごいもうたっぷり、めっちゃしっとりしてる感じで、うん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 、植物成分配合の保湿成分がたっぷりと配合されていて、見てください、この潤い、うるうるしてるって感じでなんですよ。で、香りもすごい自然な感じでめっちゃ癒されます。植物ですか？はい、うん、ちょっとそうですね、アロマ的な、あ、これを顔にのせるとすごく癒されそうです。ゆかりパンダさんが、横ゆかさんイントネーションがもう素が出てるっていう、もうなんか定まってない感じが不安定なイントネーションで今日はお送りしています。みんな応援してください。すいません、ごめんね、ヨダちゃんいないのかって書いてるけど、ごめんね、ヨダちゃんいないけど、ね、先週に来てくださいました。横ゆかちゃんとまみちゃんが頑張るからね。はい、頑張ります。はい、はい、さあ、すごいですね、これ丸々1個ついて。そうなんですよ、うん、これね、嬉しいですよね、うん、そしてこれだけじゃなくて、ちょっとこちらを置かせていただきまして、はい、はい、で、はい、あ、すいません、まみさん、しっとりしそうですね。はい、そうなんです。あ、横岡さん頑張れって言われてますよ。ありがとうございます、舞子さん、ありがとうございます。でですね、こちらデュアルエッセンスボディオイル、こちらをフェイス用オイルをボディ用に使いたいとの声が多く開発された新アイテムです。7種類の植物オイルをブレンドしたオイル層と、ビオエナジェティックコンプレックスを含む水の層の2層になってるんですよね。あ、オイルと水だからデュアルなんだ。そうそうそう、そうなんですよ。で、よく振って混ぜて使用します。振ってください。はい、よくこれで振れたかな。はい、それで開けてみるとこんな感じです。あ、プリッとしてる。すごい不思議な感じですね。関西弁いいですよ。マッサージもできるんですね、これで。そう、あ、え、これオイルですかっていうぐらい、スルスルしてて、で、こうやってると、あ、ちょっとこっくりしてきて、うんうんうん、で、あ、ちょっとかなり肌がね、今しっとりしました。あ、すごい、横ゆかさんの表情も生き生きして、なんか楽しそう。あ、本当ですか？うんうんうん、あ、まみ様&横ゆかコンビ推しです。やったー、嬉しいです、みほさん、ありがとうございます。スルスル、こっくりして、してしっとりして、しっとり、うんうん、今はすごい表面さらっとしました。あ、すごい、そんな手の、はい、肌の上で変わるんですね。はい、そうなんですよ。こういう風にテクスチャーがね、4段階に変化するそうで、うんうんうん、1日の疲れやむくみ、これね、あの、ボディに使うやつですからね。あぶらあぶら、顔につけるとこだった。ボディですね。はい、1日の疲れやむくみをこれでケアできます。はい、素敵、嬉しいですね。はい、ありがとうございます。紙面も見どころが満載で、うん、マキア10月号の大特集は肌と目元を変えなくちゃをテーマに、秋に向けてのアイメイクと肌のアップデート、そして足立由美さんのビューティーブックもあります。外して持ち運びできるんじゃないですか。そうなんですよ、こんな感じでね。ちょっと私こういうのはちょっと失敗しそうなんですけど、これなんか取り外せるやつですね。いいですね、ブックインブックはなんか、なんか特別感あっていいですね。これすごい、あの、私でも簡単に取り外せるタイプの、あの、いい感じのやつです。
足立由美さん、はい、綺麗ですね。はい、足立由美さんめっちゃ綺麗なんですけど、このビューティーの秘訣をちゃんと、はいはい、すごいたっぷりあるのでブックになってるので、うんうん、これも見てください、はい、さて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 、マキアの TikTok を皆さんご覧いただいてますか？見てます見てます。マキアの TikTok 見てますか？あのね、インスタグラムのリール、はい、リールにもね、はい、なってますが、はい、あのね、うん、おしゃべり美容家マミ様こと瀬戸マミのおしこさんを語りたい連載がもう大好評で、はい、見たことありますか？もう癖になる動画なんですよね。いや、あれね、はい、そう、すごいなんか本当好評いただいておって、ありがたいところなんですよ。おってね、あれね、セリフが一発撮りっていうのは本当なんですか？そうなんですよ。いや、普通ね、リールってなんかほらいっぱい編集したりするのがこう、うんうん、リールの醍醐味、うん、TikTok の醍醐味なのに、うんうん、一発で撮りますって言われて、え、ちょっと待ってくださいねって言って30秒ずっと考えて整いましたって言って、本当に30秒でちゃんと言ってるんですよ。そうなんですか？そこをね、ぜひあの意識して見てほしいなと。すごい頑張ってるんです。はい、でもすごい面白いですよね。楽しいですよ ね、うん、そうですよね。で、今日はマミ様のね、推しコスをこのライブで生プレゼンしていただきます。ありがとうございます。イエーイ、はい、うっかり日焼けによるシミ対策ケアや暑さ疲れによるインナーケアなど、夏にダメージを受けた体におすすめのケアをマミ様のリアルな愛用品でたっぷりとご紹介します。視聴者の皆さんも気になることがありましたら、ぜひコメント欄で回答してください。はい、お願いします。はい、30秒で整うマミ様かっこいい。 ありがとうございます。そうですよ、メイクのマミ様。いや、でも本当にね、最近ネタがなくなってきて、でも手を変え品を変えパラパラとか踊ってるんですよ最近。TikTok ではね、ここでは踊りませんが、ここでは本当にそのリールで、はい、あの TikTok ではあのお店でしきれないこう推しコスメをね、はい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 、リアル推しコスメ用意してもらいましたので、はいはい、では早速お聞きしていきたいと思います。はい、日に焼けてしまった後の肌ケア方法をマミ様のおすすめ製品とともに教えてください。かしこまりました。まあね、今年やっぱ規制のない、うん、あの例年に比べると規制のない、はいね、夏を過ごしたので、去年一昨年に比べるとやっぱ日焼けしたっていう方も多いんじゃないですかね。うん、はい、どっか行かれました？行かれました？いや、まあ、よく行かれました。私、見てる人に見てる人だと思ってすごい映ってなかったと思うんですけど、自分のスマホに向かってあのどこか行きましたって話しかけ見てる人ですよね、それ完全に。家で見てる人と同じって話しかけちゃったんですけど、私はですね、近場とかでどっか、そうですね、結構散歩が好きなんですけど、うんうん、だからうっかり焼けが多いですね。 ありますよね、はい、やっぱうっかり焼け。大丈夫かなって思ったら、うんうん、焼けてたみたいな、はい、焼けてたみたいな。確かに今日横岡さん、まあ、リップの色も、ね、はい、秋色になってるんであれですけど、うんうん、確かに、まあ、少し日焼け健康的な感じになったかなっていう印象はありましたね。そうなんですよ、だからこれは真剣に私も聞かないといけないなと思ってます。はい、焼けちゃうのはしょうがないので、うん、うっかり日焼けの時はいかに、ね、アフターフォローするのかっていうのが大事なので、一つ目はこちらですね。じゃじゃじゃん、こちらサボンのスクラブで優しくオフするというのがすごい大切になっております。おお、サボンのスクラブはね、香りもいいですよね。開けるとき気をつけてな。あ、もうこれ開けてくれてるから、スタッフさんね。よかったよかった、はいはい、バッシャーならないように。このオイル すごくね、いいオイルとあの塩がちゃんと入ってるんですよね。で、これでターンオーバーを促してあげるというのが大切です。はい、はい、すごいね。あ、どんな香りですか？優しいジャスミン、デリケートジャスミン。あ、優しいですね、うん、優しい。あ、僕旅行行った気分になりますね。ドバイ、すごい、ここにも香ります。うそうそう、すごいね、柔らかい、のひんやりとしたような香りがします。はい、気持ちよさそうです。はい、さゆりさん、サボンのスクラブ最高に良い。はい、いいですね。まいこさん、ジャスミンですか？ジャスミンですね。イエス、ジャスミンです。はい、はい、あと顔がね、私みたいに日焼けしてしまった後のケア方法もありますか？うんうん、そうですね、今のサボンはね、あの体のケアなんですけども、はい、お顔に関してはこちらですね、バッシャバッシャ、とにかく潤いを入れ込んであげるっていうのがすごく大切なので、うんうん、まあ、雪肌精美白でも有名ですが、はい、潤いもちゃんと入れ込んでくれます。なのでこの雪肌精をですね、私はもう全身にバッシャバッシャに使ってますね。なので保湿をしてあげることで、はい、あのしっかりターンオーバーも巡ってくれて、はい、で美白にゆくゆくはつながっていくので、日焼けの回復にはすごいおすすめです。はい、いや、もう本当にね、もういろいろと、いろんな方に取材とかさせていただいてますけれども、うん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 、もう肌は本当に保湿と
保湿と紫外線、あ、乾燥と紫外線が大敵なんですよね。そう、乾燥と紫外線が本当に大敵です。乾燥と紫外線が大敵なので、うんうん、やっぱりあのその2つが大事ですよね。そうですね。で結構ね、本当にスルスルっと使いやすい、うん、サラサラとしてるので全身にもう全部使ってください。首とかうなじもね、うっかり焼けやっぱしやすい、手の甲も焼けましたってコメントもありましたが、はいはいはい、でも全身にさーっとつけてもらうといいと思います、はい、あとね、ブルーバジョーさん多分サボンの時だと思うんですけど、うんうん、顔も使えますかって言ってるんですけど、こちらはバディですね。バディですね、はい、こちらバディです、はい、サボンからは顔のスクラブももちろん出てるんですけども、こちらの体用のスクラブが、私個人的にはおすすめ、好きでございます。はい、ありがとうございます、はい。今ご紹介した製品がサボンボディスクラブデリケートジャスミン 600g5390 円税込み価格と、あと薬用石器製 200mlリットル5500円税込み価格です。はい、結構ね、はい、気軽に気楽に使ってもらえるんじゃないかなと思いますよ。はい、はい、では、うん、続いての質問です、はい。夏のマスク生活で気になるマスク内部の蒸れと肌表面の乾燥をケアするおすすめの製品を教えてください、うんうん。はい、そちらはですね、これ、はい、最近実は個人的にもインスタライブしたんですけど、うんうん、ドランクエレファント、うん、徐々に人気出てきてますよね。出てきてますね。まだまだ店舗がすごく少なくて、はいはいはい、東京都内とあの船橋のラポートそこにあるんですよ。関西まだないんですよ。あー、ないんですね。そう、ないんですよ。なんですが、このドランクエレファントのプロティニポリペプチドクリーム、うんうんうん、あのペプチドというのは私たちの体の中にあるアミノ酸がちょっとくっついたものなんですね。ハリとかキメをグッとチャージしてくれるので、まるで毎日のプロテインのようにお肌にしっかり活力、栄養が入っていきます。マミ様にぴったりですね。ありがとうございます。パワーはい、テクスチャーもねすごい軽くて、うん、こう今みたいにまだ暑い時期からでもね使えていいですよね。そうなんです。結構ね、はい、こう出方も面白くて、あ、そうそうそう、そう、真ん中から出て、本来はこの上で他の美容液とかも一緒にも入れてこうスムージーみたいに混ぜて使うっていうものなんですが、うんうん、ですまずはの一つでこちらドランクエレファントは、プロティニポリペプチドクリームがおすすめです、はい。そうなんですよ。これね、だからすごい、例えばこう時短したいけど、うんうん、アイテムはいっぱい使いたいっていう人とかは、うんうんうん、そのいくつも混ぜて使っても、そうそうそう、順番に一個ずつ使わなくても、うん、混ぜて使ってそれで大丈夫なんですよ。そうなんですよ。でこれあのあれなんですよね、摩擦も減ることになるんで、うんうん、やっぱ重ね付けね、そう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 、しなくなるから、なんであのダメージ受けやすいこの夏疲れのお肌にもぴったりかな、はい、と思います。もう私もね、はい、8月5日にインスタライブでご紹介した製品で、はいはい、だから私も愛用してます。本当ですか、はい、横床さんのツヤ肌、だって冒頭横床さんのツヤ肌、はい、ツヤ肌めっちゃ言われてましたよ。これじゃペプチド、ペプチドですね。ペプチドですね。本当に忙しい人とかにもすごいぴったりなので、あのだけどめっちゃ美容はやりたいっていう人にすごいぴったりだし、うんうんうん、洗面台に置いてもすごい可愛いので、確かにね、はいはい、こちらは、はい、乳液のような使い方ですか、美容液って書かれてますが、うんうん、クリームです。クリームです。クリームです。ただこれそう、今言ったみたいにクリームをベースに美容液とか乳液とかもう混ぜて使っちゃうんですよ。なので洗顔後こちらでドンですね、はい、こちらでドンなんですよ、はい、というところでございます。はい、はいはい、ドランクエレファントプロティニポリペプチドクリーム 50ml 7920円税込み価格でした、うん、はい、もうなんかクリスマスみたいな色合いになってますね、赤と 緑とね。メリークリスマスはい、さあ真夏のメリークリスマスですね。真夏のメリークリスマスですね。さあ行きましょう、はいはい、続いて暑さ疲れにおすすめのインナーケアや食事でマミ様が取るようにしている栄養素などがあれば教えてください。インナーケア大事です、うん、やっぱマキア見てるね、マキアッコもやっぱりこの中からも外からもっていうのを大事にしてると思うんですが、うんうん、私最近ハマってるのはポーラのネクステージ C というすごくね細かい粒子 あのビタミン C のあの、はい、粉末なんですけども、これ飲んでますね。ビタミン C だけじゃなくてビタミン B、ビタミン A、ビタミン E などね、たくさんもう12種類のめっちゃいいじゃないですか。そう、ビタミン入ってるんですよ。でめっちゃ美味しいね。えやっぱね、美味しくないと。じゃあなんでなんでなんで、ちょっともう1本ね横床さんの方に。じゃあちょっとやっぱビタミン C ってすごい取らないといけないっていう気持ちはあるんですけど、なかなか続かない。そうちょっとねっていうのがあって、私これ本当になんか飲むんですかっていう感じだったんですけど、飲んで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 、そう開けやすいですよ。これこうお水なしで、あ、お水なしで、はい、いきます。じゃじゃじゃん、うん、皆さん横床さんの生ビタミン C ライブですよ。どうちょっと待って、放送事故いただきます。でもこれ味はめっちゃ美味しいです、う
カメラさん戻ってあげる。味はめっちゃ美味しいです。ちょっと粉が奥に届粉が奥に届きすぎただけで、味はめっちゃ美味しくて飴みたい、飴ちゃんみたい、飴ちゃんみたいです。そうそう、なんか駄菓子のような、お菓子のような感じで、すごい、もうやると思ったって笑われてます。やると思ったって知り合いかなみたいな。水なしで飲めるっていうのが嬉しくて、で1日1つ1日1本で十分なんで、うん、まあ、基本寝る前なんかがいいかなと思いますが、私ねこれやっぱ美味しくて、はい、美味しいですね。あの朝と晩に飲んでます。いけた？いけんのかな？コーラさんいけますか？朝と晩飲んで。これとかプロテインですね、やっぱり。そういったのを飲むようにしてますね。すごい、これは美味しいですね。もうコントって書かれてますよ。キラキラさん。皆さんね、これなんかこんなに大丈夫？こんなに大丈夫ってなるかもしれないですけど、ちょっとライブ中にこうやって食べるっていう緊張感からなだけで、そうそうそう、落ち着いて飲めば、落ち着いて飲めば、あの普通に飲めると思います。飲めます。大丈夫です。ありがとうございます。はい。はい、粉薬よりむせないですかって言われてるんですけど、もう心配なく本当に落ち着いて飲めば、落ち着いてむせないんで、ちょっと緊張してただけなんで大丈夫ですよ。ちょっと笑っちゃったんですよね、はい、吸い込みすぎてね。むしろ粉じゃなくて結構あのすぐ溶ける感じなので、うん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 、喉の奥にダイレクトに入れなければ、あの入れた瞬間から溶けていくので、うん、全然粉薬とは違いますから。みんな笑ってくれてますね、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。視聴数もパッと上がりましたよ。パッと上がりました。はい、はい、そして、うん、もう一つは、うん、プロテインですね。お、確かにね、よく見かける。マミ様が現場でプロテインをシェイクしてるところ。そうなんです、撮影の時とかよく飲んでるんですけど、プロテインはね、この植物性プロテインを、大豆タンパクですね、大豆とかエンドウ豆のプロテインを取るようにしていて、うんうん、これはね、あの個包装されてるので出張の時なんかに、だからまさにこれ、リアル、いいですね。そうなんです、リアル、これ明日の朝飲むように持ってきました、うん、あ、そうなんですね。やっぱプロテインって言ったらなんかすごい大袋みたいな、なんか大袋とか大きなボトルみたいなイメージあるんですけど、これは確かにいいですね。個包装されてるので、これはね、しかも美味しいんですよ。黒ごまきなこ味。え、そんなものがあるんですか。でね、あのギルトフリーって書いてるんですけど、うん、いろんなね、あの不使用、いろいろ不使用なんです。雑な説明。いろいろ不使用です。え、なんで植物性タンパク質がいいんですか。なんかね、私の体質的になのかもしれないんですけど、はい、ちょっと動物性タンパク質がちょっとお腹が張るなっていう感じがしてて、うん、なんか植物性の方がスルスルスルっと入って、なんかこうお腹にあんまり重たくならないので、個人的にすごい好きで飲んでおりますよ。はい、プロテインのおすすめの飲み方はありますか。私はその飲むのも牛乳じゃなくて、あのアーモンドオイル、植物由来のアーモンドオイル100ミリと水100ミリの200でこれ溶かしております。はい、はい、ありがとうございます。と今ご紹介したのがポーラネクステージ C レギュラー 2.3g 30包で5292円税込み価格、はい、そしてプロテインがエステプロラボプロテインナチュラグランプロ、植物性タンパク質で添加物不使用、カフェインレスなんですね。それが言いたかった、はいはい、なお谷口さん、エステプロラボのやつですか。もうまさにそうですね。おー、すごい、そうです、エステプロラボさすがでございます。はい、あ、はい、ゆきさん、やっぱ酸っぱいですかって、多分ネクステージ C のことなんですけど、甘酸っぱいですね。美味、うん、しい、美味しい、まだ、ね、もう一本行きたいって感じですね。あ、でも書いてるよ、一度に全て口に含むとむせる前。まさにそれじゃないですか。ね、はい、皆さんはそーっと落ち着いた環境で飲んでくださいね。そう、落ち着いてください、はい、続いて紫外線を浴びた髪におすすめのシャンプーやリンスを教えてください。私でもマキアのこのインスタライブですごく思ったのが、髪の毛のお悩みをやっぱ抱えてるマキア多いですね。はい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 、はい、ね、なんでそれをきっかけに私も知ったのがこちらなんですよ。オーセンティックビューティーコンセプト、はい、こちらはのドライ用のハイドレートシャンプー、はい、ハイドレートコンディショナー、こちらを使っております。これと、はい、あとはね、ダビネス表参道ヒルズとかにも入ってますね。大阪にやっと入ってきたんや。おー、よかったですね。大阪にやっと入ってきたんや。やっと入ってきたんですね。そうなんです。それでこの前買いに行ったんですけど、ダビネス、これを使っております。あ、2種類も、はい、こうオーセンティックビューティーコンセプトはビーガンヘアケアブランドで、サロンなどで取り扱いされているブランドですよね。これ2つの使い分けなどありますか。そうですね、まあ、ドライなんか私は香りで決めるところもあるんですけど、うんうん、あのベースオーセンティックビューティーコンセプトです。めっちゃいい香りなんですよ。これね、ホワイトフラワー、マンゴー、バジル。おお、うん、いい香り、伝われ甘い感じがして、なんか残りがもうすごい柔らかいんですよ。でこっちのね、
ダビレスは、はい、ナマステっていう感じ。あ、ちょっとオリエンタル。ナマステ。そうなの、そうなの。あのスパイシーなんですね。いろんな多分スパイスを使ってるんですかね。なんかすごいね。なんか効きそうっていうような漢方みたいな香りがするんですよね。なんで、そう、あの使う時の好みですかね、香りの好みとか、本当癒し目的で使っております。はい、はい、今ご紹介したのがオーセンティックビューティーコンセプトハイドレートシャンプー 250ml 3300円、ハイドレートコンディショナー 300ml 3300円、そしてダビネスナチュラルテック N シャンプー 250ml 2860円、トリートメントが 250ml 3740円です。はい、さっきなんかあれですね、はい、ご質問来てましたね。そうなんですよ、プロテインの、ね、飲み方もう一度教えてください。もう一度、かしこまりました。はい、あのプロテインはどんなプロテインでも、まあ、牛乳とか豆乳とか水とかいろんな割り方があるんですけど、うんうん、はい、私の場合はちょっと植物性に結構なんだろう重きを置いているんですよ。普段からあんまりちょっと牛乳は飲まない方なので、お腹がちょっとね、あの張る、私はね張るので、はい、なんで私はあのアーモンドミルク100と水100のトータル200にしてます。なぜならアーモンドミルク高くてもったいない、ね、え、そう、その理由もったいない。アーモンドミルク200はもったいないと思って、アーモンドミルク、あの無脂肪、お砂糖不使用のアーモンドミルク 100ml にお水 100ml の合計200で、はいはい、割っております。はい、ありがとうございます。はい、以上でございます。はい、続いてね、冷房によるむくみケアを教えてください。うん、はい、こちらですね。で、あのむくみ、冷えっていうのはやっぱりその血流がすごい大事なんですよ、私たち。うんうんうん、で今多分見てる皆さんとか、あとでここでもちょっと手先とか触ってもらうとちょっと冷えてるかなっていう感じが、はい、これ危険サインでございます。あら、そうなんですね。やっぱね、血流ってすごい大事なので、運動したりとかね、そういうのも大事なんですが、そこが担ってくれるのがアルティミューンとイプサでございます。はい、はい、アルティミューンの美容液はマキアの2021年下半期ベストコスメも受賞した人気製品で、はい、美容のプロからも支持が厚いアイテムですが、マミ様の推しポイントはどういった点ですか？いや、これね、多分ほらアルティミューンさん的にはほら、うん、薬事的な問題でね、書、うん、けないのを、うん、もう頑張って頑張って美の美の巡りって書いてるんですけど、うん、あのすごいそこがね、あのお疲れ様です聖堂さん、私が代弁してあげましょう。あの本当にこのむくみむくみに、あの本当にあのちゃんと働きかけてくれるんですよ。なので、あ、塗った瞬間にうわーっとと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 とぐんとぐんとぐんバーンってなるんですね。すごい、出た、マミ様のおかげで出会ったアルティミューン、めちゃめちゃ良かったです。花さん、ありがとうございます。はい、今日アルティミューンカラーですよ。だから私も、 あれですね、こんばんは、アルティミューンです。はい、混乱がすごい。で、あのこれは美容液なので、お化粧水の後にですね、私はたっぷりめに塗って、はい、でやっぱりデコルテですね、うんうんうん、お顔のこの通り道なので、この血液のね、うん、なんでこの首元までしっかりとなじませるようにしております。はい、本当、はい、ね、アルティミューンってね、うん、もう本当にじわじわくるので、じわじわくるので、はい、これはねちょっと使ってみてほしい。これそうなんですよ。なかなかね、やっぱね、言えないところをアルティミューンさんね、やっぱね、こうシミに効くとか、シワに効くとか、うんうんうん、そういうやつの方がこう分かりやすいっていうのってあると思うんですけど、そうじゃない、このなんか大元ですよね、もっと大元のやつもちょっとあのぜひあの試してみてほしいですね。いや、だってね、シミやシワや乾燥とか、結局その血流が悪くなるからこそ起きてしまう悩みでもあるので、そうなんですよ、そう、大元です。だから車でいうエンジンですね、巡り良くしていきましょう。はい、行きましょう。そしてイプサ、そしてイプサです。はい、イプサはですね、はい、血管と本当に対になってるリンパに着目してるんですよ。うんうん、で、あの私たちむくみ、冷えとかって血流血流って言うんですけど、リンパも大事なんですね。あのマッサージ好きな方はやっぱほらリンパマッサージとか、はい、リンパがどう詰まるとか言うと思うんですけども、うんうんうん、リンパに着目してるのがこっち、はい、なので血流とリンパってダブルの力でむくみケアできます。はい、いいですね。うん、でも確かにこのセラムゼロもね、こう確かにちょっと顔が本当に、うん、どうしちゃったのかなっていう時とかに、っていう時なんかにね、あの流しながら使うといいですよね。うん、ですよね。なんで本当にこれはもう私が勝手に言うことですが、あの、うん、むくみに効きます。
私的に、はい、個人の感想です。個人の感想ですね。はい、はい、今ご紹介したのが資生堂アルティミウムパワーライジングコンセントレート 50ml 13,200円税込み価格、そしてイップさんのセラムゼロ E 50ml 11,000円税込み価格です。はい、はい、続いてですね、こうむくみがこう 顔だけじゃなくて、うんうん、もう体全体にこう気になる時にマミ様が実践しているケアやマッサージを教えてください。任してください。もう私も何のために筋トレしてると思ってるんですか。え、むくみのため。いや、そうなんですよ、私、ね、結局血流なんですよ。そうなんですね。まあ、あ、心身ともにすっきりするっていうのもあるんですけど、はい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 、やっぱね、むくみたくないんですね。むくみたくない。そこに気をつけてからすっごいやっぱね、すっきりするようになったので。説得力がある。マッサージなんかもね、すごい大事にしてるので、はい、ぜひ今日みんなと一緒にやってもらいたいなと思うんですけど。おー、はい、はい、じゃあ、そしたらここでなんかやって、はい、実演可能な動きなどあったら、はい、ぜひ。はい、でこれ見てる皆さん今どういう姿勢で見てるか分からないですので、8割ぐらい寝ながら見てるような気もしないでもないんですけど、巻き合って間違いないかな。どんな格好で見てるのかな。それかすごいちゃんとしてる人はこうやってなんか机とかに、デスクとかに ね、 ね、絶対いないと思う。携帯のスタンドみたいな感じで立ててる人もいるかもしれない。8割寝ながら見てるんじゃないかなと思って。どうかな。一緒にやってみましょう。はい、椅子ですね。椅子に座ってる方は椅子軽く腰掛けてもらって、はい、でちょっと横にしますね。腰掛けて足をですね、はい、こんな感じで4の字に、はい、そうです、してます、はい、でこのまま前に下ろしてぐっと前傾、前屈ですね、前傾にするとお尻の筋肉めっちゃ伸びません？めっちゃ伸びる。あ、今横ゆかさんもやってくれてますね。そう、ぐーっとするだけで、そう、体の中でやっぱ太ももって筋肉すごい大きいんですよ。でここ詰まってしまうとやっぱ冷えの問題、足がむくんだりとか、あとやっぱ体全体むくみやすく凝りやすくなっちゃうので、ここしっかりとストレッチさせてあげるとやっぱこれむくみケアにもなっていきます、はい、これなら簡単でやりやすいですよね。すごいいいですね。ここでね、最初思ったんですよ、スクワットしようかなと思ったんですけど、はい、絶対やらへん。見ながらやらんやろみんな。なんでこうストレッチぐらいならね、確かにね、やってくれるかなと思って。しかもだってスクワットしたらこう上下になるじゃないですか、うん、そうですね。そしたらあれカメラさん、そうですね、マミ様、そうですね、マミこう見てる人も ね、 そうですね、あのなんかあれマミ様がなんかこう見えたり見えなかったゴリラみたいな格好でね、しかもやっちゃうから。そう、このぐらいのスクワットのストレッチならできるかなと思います。あ、ユナさん、デニムでそもそもその姿勢ができる。 あれ私なんでデニムでできた。ちょっとやってみてください。ちょっと横向きで、ちょっと横向きで、うんうんうん、じゃあちょっと逆の方向を伸ばしてみる。あ、でも股上が深いと結構やりやすいかも。あ、そうですね、私、うんうん、ハイウエスト命なんで、だからすごいみんな、あ、寝っ転がって見てますっていう人もいますね。なんか投資しましたかとかバレましたとか。でもね、すごいフォームローラーしながらの人、すごい意識高い。マミ様の友達ですか？過去の夫さん、すごい友達ですかね、本当すごい。あ、骨盤気持ちいいですとか。すごい、あ、嬉しい。そう、ね、みんなもぜひ、そう、こんな感じです。そうそうそう、うん、上手上手。これを右と左で、そう、伸びてますよね、うん、伸びてます。お尻周り、太ももの、ね、このストレッチってすっごい大事なので、これ日々あのやってもらうといいと思います、うん、デスクワークの方とか、ね、はい、あの OL、 あの主婦の方も、ね、はい、ちょっと一休憩の時なんかにやってみてください。そうですね、おやつ食べる前にね。意味なくない？ちょっと休憩するプラマイとかプラスすぐそういうことと突っ込んでくる ね、 ちょっとね、TPO がちょっと間違ってましたね。大丈夫です、大丈夫です、今突っ込みやすくてよかったですよ。はい、横ゆかちゃん細いからですよって、脱いでやりますって、ね、あ、すごいすごい、あ、みんなでもちゃんとやってくれてますね。いつもですが、はい、今日のマキアライブめっちゃ楽しいです。お、嬉しいですね。あ、これなら毎日できる、本当に。お布団の上でやってみた。おやおや、すごい、あ、すごいな、まあ、できるっちゃできるか。まあいいでしょう、はい、はい、はい、そんな感じですね。はい、ありがとうございます。はい、あとコメントでイプサとアルティミウム一緒に使えますか、うん、こちらですね、もちろんです。あの、働きかけてる場所が違うっていうのと、みんなも美容液ほら保湿と美白一緒に使っちゃいとかあるよね、うんうん、使ってかまへんよ。そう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 、化粧品はね、うん、あのどれをどういう風に使っても安全なようにできてるんです。そうなんです、そうなんです。組み合わせて爆発しないから大丈夫よ。そのトイレの洗剤混ぜるのは危険みたいにならないから大丈夫ですよ。全然一個ずつ重ねて塗って、あの大事にマッサージしながら塗り込んでみてください。はい、はい、ありがとうございます、はい、さてあ、さっきのストレッチ毎日どれくらいやるといいですかっていうことなんです。どれくらいやるといいですか、私これで言うと、はい、私多分なんだろう、やることないんですかね。家にいると大体ずっとストレッチか筋トレしてるんですよね。あんな忙しそうなのに。ながらストレッチしながらメール対応して、
で、あの、あれですよ、小室さんみたいな。だってなんか、あ、1時間空いたから、常備菜作りみたいなストーリーズとか、あったじゃないですか。20品ぐらい作ったんですよ。ええー。やばくない？家2人しか住んでないのに。美容家じゃなくて料理家ですか？料理研究家。そう、めっちゃ作った。ながら好きなんで、ストレッチも多分みんなこれぜひ、今ね、大体の人が寝ながら見てましたっていう方とかね、自己申告してくれましたけど、はい、寝ながらでも全然いいので、やっぱどこかしら伸ばすっていうのはすごい大事かなと思いますよ。はい、なんで、まあ、何分で先に決めるよりは、はい、例えばテレビずっと見てたら CM の時だけやるとか、うん、でそんな風にやったらいいんじゃないかなと思いますよ。確かにね、何分やらなきゃと思うとね、ちょっと、重りにね、重いから、はい、なんでぜひ皆さんやってみてください、はい、マミ様、はい、家にいなさそう、バタバタっているんですよ、いる全然いるんですけど、だいたいストレッチか筋トレしてるんですよね。在宅してますか？在宅筋トレしてます、ね、在宅筋トレしますか？はい、はいはいはい、続いて寝苦しい夜でも快適に眠るためにしていることや、うんうん、愛用している製品を教えてください。これ私ね、年齢重ねてからのちょっと悩みでもあったんですよ、うんうん、眠りが浅い。あります？あんなに忙しそうに動いてて眠りが浅い。多分失神してるんですかね。みんなも横浴さん寝れます？私めっちゃ寝る。あ、いいことじゃん。めっちゃ寝れるタイプで、うん、あとすごいめっちゃ寝るぞって思っても、うん、だいたい睡眠時間の平均が6時間に収縮していくタイプ。なんか、ね、どういうことめっちゃ寝るぞって思って、うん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 、目覚ましかけずに寝れるっていう日でも、はいはいはい、だいたい6時間ぐらい経ったらなんか起きちゃうっていうタイプなんで、本当は7時間にしたいんですよ。あ、でもまあその6時間が多分体的にベストなんでしょうね。そうなのかな。お、でもちゃんとそこギュッと寝れてるんですかね。はい、ギュッと寝れてるタイプで。これ皆さん思うのが時間の問題と質の問題なんですよね、はい、だから長く寝りゃいいってもんじゃなくて、はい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 、そこでしっかり深く眠れてますか、うんうん、もうだからみんな多分これ見てる皆さん、あ、ほら眠りが浅いですとかね。あ、みんな眠り、ゆなさんも、あれみんなね、マミ様派、マミ様、眠い、やばい、マキア今からじゃあ皆さん目を閉じてください。危ないなんかライブになりそうだけど、夜中に絶対起きます。そうそう、でやっぱりなんか日々の日中のストレスとかその、ね、あのホルモンバランスとかそういった問題でどうしてもやっぱ眠り、うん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 、で最近やっぱ眠りに着目してるアイテム多いじゃないですか。ですね、で私自身が最近使っていて、あ、いいなと思ったのがこれ、はい、アスレティアのクーリングボディジェル。お、寝苦しいって暑くて起きたり、はいはい、温度調節多分もうできへんやろね、うん、自分が寝る時までこうドライとかかけてほら、あの、あれでタイマーで切れて、ああ温度調節できないから起きちゃうんだろうね。あ、そういう方もいますね。エアコンのタイマー切れたら起きますみたいな、うんうん、素晴らしい。そう、本当そんな感じなので、うんうん、なんでこのクーリングボディジェルを寝る前に塗ってあげる。でこれ、うん、あのひんやりするんですよ。ただそのほら、あのかなり寒いタイプはあるじゃん。寒い時もある。そうそう、あります。あの、うん、そういう種類もあるじゃないですか。あの中学の部活の時に使ってた、ああいうやつとかね。すごい気持ちいいやつですね。そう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 。ではなく本当にしっかりお肌を保湿でちゃんといたわりながら、これね、うん、ボディ用保湿液なんです。あの冷やしますせとは書いてないんですよ。じゃあボディクリームの代わりにそれ塗るみたいな感じですかね。そうそうそう、でやっぱ熱こもりやすい首とか脇とか、うんうん、そういったところですね、こもりやすいところに重点的にあの塗るだけですごいね、すっきりとして眠りやすくなります。これが一つと来ましたよ。あ、なんかそれやばい、今日私ヤクルトカラー、ちょあれあれ2枚舌なのかなヤクルトですよ。ヤクルト1000、ヤクルト1000。これあの編集部さんどうやって手に入れたんですか。今全然手に入んないですよね。ちょっとわからないんですけど、はい、あ、そう、ほら、え、欲しいって書いてるみんな。本当だ、手に入らないと話題だったんですけどね。マミ様はゲットされてたんですか。いや、これ申し訳ないです、私もなかなか手に入らないってことをずっと言ってたら、うん、教え子が献上してくれて、うん、先生、あの、うちの母が持っていきって言っても、あの、持たされてもらった。いいお母さんじゃないですか。横川さん飲んだことありますか。私もね、うん、あの、実は飲んだことがあって、うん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 、ちょっと、はい、これ飲んだことあるんですけど、すごいやっぱあの、でも標準がすごい眠れてるタイプなんですけど、はいはい、それでも、うんうん、なんか眠れたような気になりますね。深く眠る、質の問題ですよね。そうですね。6時間寝てるけど、じゃあぐっすり眠れてるのかっていうと、はいはい、なんとなくそんなイメージがある。そうなんですよ、うん、ね、これでどうだったんですか。私そう、眠れました眠れた、ありがとうございます。ストレス感は、あとね、やっぱ腸内環境を良くするというも、まあ、そもそもの、ね、ヤクルトさんは目的なので、はいはい、腸内環境がやっぱり、ね、ストレス、うん、そして睡眠にもつながっていくので、やっぱね、はい、続けていきたい。これ持って帰っていいのか、もらって帰っていい
はい、ちょっと後で確認しましょうか。はい、お願いします。はい、そして、はい、なんかね、先ほどあれ私たちがこれから説明することを投資しているのかなというコメントがあったんですけれども、うんうんうん、はい、いい枕欲しいです。これいや、なんかこれが本当に睡眠の質ですか問題なんですけど、はい、私ね、枕変えてから本当に眠り良くなりました。お、気になる。これはね、オーダーメイド枕、はい、地元大阪で、はい、私の住んでる心斎橋というエリアは昔からね、うん、あの寝具とかお布団とかそういうのがの問屋街なんですよ。あ、そうなんですか。心斎橋ではめちゃくちゃ遊んでたんですけど、知らなかった。何出すのかと思ったらめちゃくちゃバイトとかも心斎橋で。そうなんですか。心斎橋でバイトとかもしてたんですけど、うん、知らなかった。みんなちょっと横床ファンは多分ってなってると思いますよ。いやいや本当な。ちなみにちょっと待って、全然関係ないけど、はい、何のバイトしてたんですか。あの日光ホテルのいいとこ行ってはる、ゴディバでチョコレートを。あ、今もありますよ。今もある。1階にチョコレートをバレンタインの期間限定で入って、そしたらホワイトデーも来てくださいって言われて、ホワイトデーも行って、いい、気づいたら、うん、あのずっと働かせていただきました。人気ゴディバーじゃないですか。人気ゴディバー、はい、そう、はい、そうやって心斎橋今こう行ってたんですけど、うんうんうん、まさかね、寝具だったとはちょっと知らなかったですね。大阪結構古くから薬問屋とかの お布団問屋とかが多いんですが、はい、その大阪にある日の本寝具店というところでですね、ぜひ行ってほしいんですけどミリ単位でちゃんと計測してくれるんです。ミリ単位。そうで、枕ってね、はいはいはい、ここに当たる人多いでしょ。あれ、ここ違うんですか。違うねん、違うねん。枕ってちょ、はいはい、本当にあかんねん、怒られる怒られる。こういう枕はどうですか。あ、そうですね、はいはい、枕ってここに当たるじゃない、はい、みんな多分ここに当てて寝てるやん、はい、ちゃうねん。ちゃうんですか。首のカーブを考えると、はい、ここに当てないといけないんですよ。え、はい、でしょ、ま私は枕からそこはみ出てます、うん、逆にね、はい、そう、だから私もそうなんですよ、はい、今までこの後頭部に当たって寝てたのが、はいはい、そうするとだからずっとこうなってることになるんですね。押されてる感じ。そういうこと。そうだから正式には首のこの湾曲をちゃんと生かして少し上向きに寝ないといけないんですよ、本来は。間違って、じゃあ私寝てる間もスマホ首になっちゃってますか。そういうこと、そういうことなんですよ皆さん。寝てる間もこう前かがみになっちゃう状態になってるので、うん、呼吸が浅くなって眠りにくかったりとか、ね、肩こり、慢性的な肩こりになったりするんですよね。あ、おすすめ枕をオーダーしましたっていう方いますね。さゆりさん、すごくないですか。マミーズ、ありがとうございます。この枕めっちゃ良いですって。嬉しい。でもね、そう、枕をね、やっぱ見直すってすごい大事なので、ぜひあの機会があればですね、まあ、お近くにもあると思うんですが、はい、私はまあその寝具ね、あの昔から盛んな町で、この日の本寝具店っていう私の行ってるところも1948年頃から創業して、はい、実際にやられてますので、あ、すごいちゃんと首に当ててるって。首に当たってますわ。結構レベル高いじゃないですか。トモサボユーズさんは首に当たってるわ。かなりハイレベルですよ。ハイレベルですよ。でぜひ、ね、見直してもらうと、まあ、その質ですね、うん、眠れてますっていう人も、じゃあしっかりゆっくり眠れてるのかっていう問題があるので、はい、ぜひこういうアイテムを使いながらですね、はい、はい、でおさらいで、はい、アスレティアクーリングボディジェル3300円税込み価格、そしてヤクルト1000店頭商品150円税込み価格、そしてオーダーメイド枕、日の本寝具オーダーメイド枕がちょっとあの心の目で見ていただいて、心の目で見ていただいて、一人枕投げすればよかったけど、はい、あ、すごい一気になんか枕のコメントがめっちゃ来ました。あ、すごいすごい、すごいすごい、あ、そうです、首を伸ばすことでシワ対策になるっていうのも確かにね。あ、冬のボーナスで測ってもらった枕買おう、うんうん、これは夢がありますね。うんうん、夢がある。あ、首を伸ばすとシワ対策になりますね。ゆきさん、あ、美容家がいました。美容家いましたね、ゆきさん、はい、本当やん、ほんまや、私はなんかヤクルト盗もうとしてたのにあれ、コメントがに美容家がいましたね。美容家のコメントがある。あと起きたら枕がないことありまして、ちょっとほらあれ事件、もうすごい寝相なんでしょうね、ゆかりパンダさんとかね。あ、寝ながら枕投げしてるってことかな、ってことかな、寝ながらね、なんでやねん私はなんか枕で寝てたのに、うん、朝起きたら枕に猫が枕を猫に洗脳されてるんですよ。猫ちゃん、はい、いい、猫ちゃんがね、枕と同じくらいのちょっと大きな猫なんですけど、いい、うんうんうん、大きな猫で、あれ枕から避けてると思って、こうやってこう戻ろうとしたら猫に洗脳されてる、あれみたいな、なんか厚み違うってなって、厚み違う、はい、そうなんですよ。かわいい。そういう意味では私も起きたら枕がないですね。多分ね、あの無意識にもしかしたらやっぱ眠りの質が ね、うん、あれかもしれないですね。あ、そうですね、はい、はい、というところでした。そして、はい、最後の質問は、はい、秋に向けて今取り入れるべきケアはありますでしょうか。元に戻りましたね。マチアっぽいライブに戻った危ない危ない、はい、危ない、はい、混合肌、乾燥肌、脂性肌の肌別でおすすめのスキンケア製品を教えてください。
まずは混合肌さん、はい、日本に最も多いと言われてますね。混合肌、あの一部分はオイリーで一部分がドライ、だからケアの仕方が難しいという方なんですが、はいはいはい、安心してください、はい、クラランスあるであるで、クラランスあるで、はい、あるで、はい、クラランスダブルセーラムがやっぱりおすすめですね。で、混合肌さんは正しく整えるということが大切です。お肌のバランス整えてあげるのが大事なので、うんうん、クラランスのダブルセーラムはいわゆる油分と水分の黄金比がもうすでにかなって出てくるというふうになっているので、プシュッとすることでちょっと見えにくいかな、こちらね、水分と油分がしっかりとこうちょっと分離してるの分かりますかね、黄金比率でちゃんと出てくるので、はい、このままもう何も考えずに化粧水の後ですね、うんうんうん、馴染ませてあげるといいです。すごい馴染みがいいですね。ちょっとオイルベースのような潤いも、あ、もうすごいみんな、横床さん私もですとか、うちも愛犬に枕取られました。やっぱ猫とか犬とかは枕を取りがちなんですね。可愛いですね、でもね。マミ様のいるんですよ。うちいるんですけど、なんかね、私と同じ土俵に上がりたくないのか、あの私乗ってこないタイプ。乗ってこないんです。私が起きたら遠くから起きたかいっていう顔するんですよ。起きたかいみたいな。うちは猫2匹いるんですけど、うんうんうん、あの涼しさのバロメーターが分かります。なんか、あれ2匹ともいるなって思ったら、うんうんうん、秋の訪れ感じたんやな、寒い秋の訪れ感じたんやな、なんで2回言ったの。ちょっとね、イントネーションがエセっぽくなったので、ちょっと取り戻しました。横岡さん、なぜか分かんないですけど、誰にも言われてないのに勝手に今日なんか自分の中で関西弁をなんか喋ろうっていう会議してるんですよね。いつかマミ様と関西弁で楽しく話したいって思ってるんですけど、うん、この場でいいのかなみたいなところはあるんですよね。急にね、いろんな大人の目を気にしだしたんですよね。大丈夫なのかなみたいな感じでね。混合肌さんは正しく整えるということで、クラランスダブルセーラムがあるで、あるで、はい、そして乾燥肌の人には何があるで、はいはい、乾燥肌の人にはですね、正しく入れるということが大事なので、潤いちゃんと入れ込んであげてください。私のおすすめは大正製薬のアドライズですね。でこちら、製薬会社さんが出しているの で、ね、これヘパリン類似物質という潤いをちゃんと閉じ込めてくれる、もともと私たちの体の中にある潤い成分とプラセンタ、はい、というのが入ってるので保湿と美白叶うんですよ。だからここにね、分かりやすい30代からの悩める乾燥肌に保湿と美白、ビツヤのスキンケアで、ね、あれで私のことかな。そう、あなたのことです。そうなんです。なんで正しく入れ込むということで、まあ、おすすめはまずのお化粧水、うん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 、そしてこのクリームですね、このあたりがおすすめでございます。はい、はい、アドライズ、これ気になってたやつです。あ、はい、本当だ。あ、関西弁ライブやってほしい。いつかね、ちょっとちゃんとやりたいですね。はい、ちゃんとね、うん、全国ネットじゃないときにね、うん、え？やる意味ある？全国ネットローカルでなくて関西ローカルの時、バカにしてませんそれ。いや、危ない。逆に目がきついから、や、彼女たちは。そうなんですよ。あ、エセ関西弁使ってないんで。そうなんですよ。ちょっとじゃあ私、あの1週間ぐらい実家に帰らせてもらって、ちゃんと取り戻してから準備しますね。トレーニング。なので、ちょっと年末年始明けとかがいいかも。いいですね。新年特大号。年明けがいいかも。あ、ね、年末年始でお家帰った時にね。じゃあ予告しておきますが、年明けのマキアンインスタライブは、横床さんと私で関西弁ライブ、はい。バリバリ関西弁で。やっていいですか？誰に聞いてるの？それより怖い怖い。その間にすごいね、マキアのインスタライブだったっていう感じで、アドライズについてめっちゃコメント。アドライズ初めて聞きましたという方もいらっしゃいますね。本当ですか？こちらはね、大正製薬さんの製薬会社さんが満を持して、うん、ね、はい、年齢を重ねていく肌は特に敏感に偏りがち、はい、そんなお肌を救いたいということで、製薬会社さんが考え出したスキンケアになっております。はい、そう、大正製薬さんはね、最近美容にもすごく力を入れているので、うんうんうん、はい、これぜひちょっといいですよね、はい、またね、いずれマキアの付録にしてみてほしい。大正製薬さん、よろしくお願いします。はい、お願いします、はい、正しく入れる、これが乾燥肌さんですね、はい、お願いします、はい、そして脂性肌の人は、はい、いますよね。やっぱこの夏の乗り越えてみて、あれベタつくかもっていう人なんかもそうですが、脂性肌さん、油が気になる方は正しく取るということが大切です。なので個人的にこれファンケルのマイルドクレンジングオイル、おー、これやっぱね、優秀でした。あ、優秀なんですよ。そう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 、この子、なんだろう、なんか常にそこにいるんで、恋人とかと一緒にずっといると、なんかこう、はい、当たり前のようになってしまってた。うん、そう、これくらい普通やろみたいな感じになっちゃってた。そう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 そ
違ったわ、普通じゃない普通を、そうありがとうって感じです。今日はファンケル記念日にしようみたいな、結婚記念日みたいな感じで一度もう一回見直してみんな、ファンケルすごいやっぱね、正しく撮ってくれる、そうそう、やっぱマイルドですよ、うん、なんですよね、うん、なんでメイクとか皮脂汚れ汚れをしっかりと取ってくれながら潤いを残してくれるので、はい、なんで正しく取りながら、まあ、これもバランスを整えてくれますね、はいはい、マチ、はい、MTK さんファンケル使ってます、うん、はい、さすがこういいですよね、いいですよね、みんなも見直してみてくださいね、はい、乾燥肌にももちろん潤い残してくれるのでいいですよ、乾燥肌にもいいですよ、はい、あファンケルやっぱ皆さん好きなんですね、ですね、ハート、あ良い仕事ファンケル、良い仕事ファンケルって、ま、いいコピー、いいコピーでもこの手を飛ばし、あの手を伸ばしやすいですから ね、はい、ファンケル久々に使おうかな、うん、はい、すごいいいと思います、いいと思います、はい、じゃあ今まで、紹介してきた製品をおさらいしますと、これがどこからでしたっけ、ここか、はい、クラランスさんですね、はい、クラランスダブルセーラム EX30ml 12,100円税込み価格です、はい、そしてアドライズアクティブローション 120ml 3,630円税込み価格です、はい、そしてアドライズアクティブクリーム 30g 4,400円税込み価格です、はい、そしてアドライズエッセンスグローマスク1万入り495円税込み価格です、はい、このねアドライズ、うんうん、ちなみにどこで買えますか問題ですが、ネットオンリーになっております、あ、はい、でもね助かりますよ ね、まあ、助かりますね、ネットオンリーね、はい、そしてごめんなさいこちらですね、はい、ファンケル、マイルドクレンジングオイル 120ml、 お1870円、安い、2000円でお釣りが来るよ、ありがたい、いいランチ1回我慢すれば買えます、ありがたいですね、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、マミ様の推しコスメとスキンケアで夏の肌悩みも解決できそうですか、イエーイ、視聴者の皆さんもご参加ありがとうございました、ありがとうございました、はい、マミ様本日はありがとうございました、いやあのね最初、うん、企画を聞いた時に、うんうんうん、これ大丈夫ですかと思ったんですよねなんでそう思っちゃったんですか、いや私の推しコスメなんかみんな推しコスメ、ね、私の推しコスメ興味あんのかなと思ったんですけど、いやいやありますよ、でもいい製品ばっかりなので、うん、ぜひ皆さんこれを機にですねちょっとトライしてみてほしいなと、ね、本当ね、うん、みんなの推しコスメが本当、うん、気になるから、あ本当ですか、本当にいつかまた横ゆかさんの推しコスメも聞いてみたい、それ大丈夫、いや、それ以外いらないんじゃないの、ちなみに横ゆかさんの今日のファンデーションはどちらなんですか、はい、ファンデーションは、うん、ディオールのクッション、あディオールのクッション、クッションにリップは、リップはコステコの、はいはいはい、ちょっとあのリキッドなんですけどマットのやつです、あはいはい、うん、あ新しいやつですかね、新しいやつですね、はいはい、あのマキアの TikTok でも確かやったんじゃないですかね、コスデコのリキッドなんだけど、はいはいはい、マット、脳トレみたいにね、今日何食べたっけなぐらいの感じですごいひねり出して思い出してもらいましたが、そうなんですよ、大丈夫かな、大丈夫かな、小魚アーモンド食べた方がいいかなって感じですよね、ですよね、ディオールのクッションとあとリップはコスデコ、はいはい、ということですね、そうなんですよ、はい、私のリップはですね、はい、これともうすぐ発売なんですよ、来週発売の、あのベアミネラルです、あベアミネラルのあれかオクターブ高ない、そうです、 あれですね、あれです、あれです、ちょっとこう、はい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 、マットな感じになるやつなんです、いいブラウン、いいなんか唇すごい、何ですか、ジェイロー、ジェイロー、唇ジェイロー、そう、唇ジェイロー、ごめんなさいね、初めて見た方すいません、マキアのジェイローと私のことです、唇のジェイローです、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、はい、パールのイヤ、あ、もう全然関係、これもうわかんないよ、どこだったっけな、可愛いですよね、これね、何だったっけな、え、かわいい、かわいい、バチッと撮りました、かわいいですよね、いや、これ私も欲しいですね、これね、この向きにつけるとすごいこう、うん、シックなおしゃれなパールになって、こっち向きにつけるとあれなんですよ、あのプレートの部分になるので、ね、ちょっとね、こうシャープな感じに、ね、そうなんです、シャープな感じに、ちょっとごめんなさい、忘れました私物完全忘れた、私今日この格好で新幹線乗ってきたんですよ、え、ちょっと私これそう言われた時に衝撃的だったので、え、2度見3度見4度見されましたよね2度見3度見4度見されましたかって聞いたんですけど、まさかの答えが、あの誰も目を合わせてくれなかった、多分ね、視線の隅で捉えながらちょっともう なんかいるなってね、これはちょっとあの目合わせない方がいいなっていうこれで堂々と
ート来ました私今日は、はい、すごい、そうなんですね、私てっきりね衣装かなって、ね、ここに来て着替えられたのかお着替えされたのかなと思ったんです、はい、今日これで普通に来ました。ちょっとねやっぱあのマミ様の衣装が素敵だったので、なんか素敵だった、はい、画面がめっちゃもう華やかだったね、なんか本当ですね、こうやって見るとね、はい、赤い人いるなって感じですね。あ、黄色のスーツケースでしたね、黄色のコロコロでとかね、いろいろねキャンペーンがある感ありましたね、はい、キャリーよりマミ様が派手でしたとか、すいません、はい、やっぱねマキアライブ私次回からのちょっと反省なんですけど、はいはい、ちゃんと事前に横床さんと衣装を合わせようと思います。ちょっとねやっぱマミ様がこのくらい来る場合は私も結構ぶつけながら関西ねやっぱあのストライプとかねそうちょっとねこうやっぱマミ様が引き立つようにシンプルな方がいいのかなと思ったんですけど、ちょっとここまでね若干ちょっとなんかごめんなさい、テンション違うなみたいな、すいませんすいません、なんか私あの関西のマインド忘れちゃったみたいな、すごいなんかすごいなんか東京、確かに、ね、東京皆さんこうなるんですよ関西出身の人間が東京に住むとこうなります。めちゃくちゃ花柄が好きだったのに、あれ小花柄のピンクのワンピースとか着てたのに、なんかねこういうおしゃれですよめっちゃ、まあ、関西人がおしゃれじゃないって言ってるみたいですけど、ね、シンプルな感じで、そうそう、ゴーイングマイウェイのね気持ちどこ忘れちゃったんだろうって、似合ってるからね、可愛いですよ。いやそうなんですよ、でもマミ様を見るとハッとさせられますよね、やっぱ高校時代にねいつかひょうを引けるんかなみたいな風に話してた、話してたのに、じゃあおばちゃんになるのかなっていう意味ですけどねそれいつかひょう柄は私たちもきっと着るよねみたいな話をこうしてる JK だったのに、その気持ちをすっかり忘れて、これだったらねヒョウ柄に到達するのに何億光年かかるっていう感じ、何億光年、本当、じゃあ次回プレゼントしますよ、ありがとうございます、持ってきます、私の私物のヒョウ柄、え本当ですか、持ってきます持ってきます、嬉しい、マキアさんが OK であればね、 OK ですか、あ、オッケーかな、かしげながらかしげてます、ちょっと上に上長に確認しますみたいな、上長に確認します感じでしたね、すいません、なんか本編終了してからめっちゃ長いやんって感じで、ごめんなさいごめんなさい、みんなも寝ないとね、はいはい、そうそう、みんなね、あの睡眠が浅い人多かったんで、そうそうそう、ありがとうございます、では本日の配信は以上となります、マキア10月号の大特集もぜひお手に取ってご覧ください、皆さんご視聴ありがとうございました、ありがとうございました、大きにありがとうございました、何好き勝手に